未来のスターレーサーへ、ここから羽ばたくのは誰なのか。ボートレース福岡ルーキーシリーズ第14戦スカパー JLC 杯、いよいよ優勝戦第12レースの開始。完全と飛び出してきたのは6号艇中田、1号艇小池もインは譲りません。対戦メンバーは1号艇大阪の小池周平、2号艇福岡の高倉和人、3号艇滋賀の沢田直也、4号艇愛知の野中一平、5号艇東京の栗木翔、6号艇福岡の中田達也です。誰が来てもインは譲りません。1号艇小池周平、人気を集めています。予選最多の5勝マーク、ルーキーシリーズ3連覇に挑む1号艇小池の陰線、そして福岡でのルーキーシリーズ連覇をかけて動いてきました地元6号艇の中田達也が2コースから3コースの位置を確保。3号艇の沢田直也、順位はこの3コースからまくり決まりました。優勝戦も大得意のセンターから思い切り勝負をかけます。残る3艇引っ張って4コース角の位置を選択は2号艇高倉和人、今年のルーキーシリーズ開幕戦の覇者。5コースには4号艇野中一平、スタート自慢が揃う中でも指折りのスタート力があります。そして大外は若き G1 ウィナーとして参戦している5号艇栗木翔、1番6番3番2番4番5番の並びスタートしました。3番、2番、4番とこの辺りが覗いたスタートを決めました。内2艇へこんで3コースから3号艇の沢田が出ていく。まくる3号艇沢田、まくり出しは2号艇高倉に4号艇の野中、先頭は2番、4番のトップ争いとなっています。スタートは前提正常でした。まくり出した2号艇高倉と4号艇の野中、直線コースは2号艇高倉がじわりリードを奪っていきます。2マークの旋回、トップで回る2号艇高倉、3号艇もやってくるところ握る4号艇の野中、先頭を振り切ったのは2号艇の高倉和人です。2番手4号艇野中一平、3番手は3号艇の沢田直也、上位3艇2番4番3番、その後ろは5号艇栗木、6号艇中田、1号艇小池、最後方にいます。2周1マーク、トップ2号艇高倉、続いて4号艇野中、3号艇沢田が3番手。バックストレッチ上位体系は2番、4番、3番です。後続は6番、5番、1番と続いて、これから2周2マークの旋回です。先頭は1周1マーク、沢田がまくったところ、まくり出した2号艇の高倉和人、一緒にまくり出した4号艇の中2番手、展開作った3号艇沢田が3番手です。上位3艇は2番、4番、3番でレースは最終周回に入っています。優勝戦先頭をひた走るのは2号艇地元の高倉和人です。3周1マークトップで折り返していきます。サッシュハンドルで差を詰めようと4号艇の野中2番手まで、3番手は3号艇の沢田、最後のバック上位体系は2番、4番、3番ですが、先頭2番手がじわじわと詰まっています。さあこのまま優勝に持ち込みたい2号艇の高倉、もし叶えばこれが4回目、今年2回目、福岡初優勝へ向かってラストターンマークをトップでクリア。最後渾身の差し4号艇の野中ですが、一歩届きませんでした。3番手は3号艇の沢田で間もなくゴールです。先頭2番高倉優勝五輪、4番野中五輪、3番沢田五輪、6番中田五輪、5番栗木五輪、ラスト1番小池五輪。以上、優勝戦前提五輪しました。